井市内にはそれぞれの地域に受け継がれてきた幸せの種がたくさんあります。この番組では幸福度日本一の福井にある幸せの数々をご紹介します。福井にある幸せをお送りする番組福合わせ、今回は福井の伝統野菜から福幸せを見つけていきます。一体どんな幸せが見つかるのでしょうかね、夢丸くん。では福井市宣伝隊長朝倉夢丸と一緒に出発。木田地区で明治20年頃から栽培されている福井の伝統野菜木田地祖。木田地区ではシソがなまり、いつからか地祖と呼ばれるようになりました。梅干しの着色用に栽培が始まった木田地祖は木田地区の在来種で、他のシソと比べて葉が肉厚で縮れていて香りが強いのが特徴です。6月の収穫時期を迎えると住宅地に独特な赤紫色の絨毯が浮かび上がります。中山さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。この木田地祖はどうして独特な赤紫色をしているんですか？この辺りは昔から足羽川が氾濫した影響で土壌が肥えたそうで、その土壌と水源地が多くあって、水にも恵まれて、この木田地祖は肉厚で縮れがあって濃い赤紫の地祖になったそうです。木田地区でしかこの色と香りは出ないと言われていて、他の地域に持っていくと違う香りや色になってしまうそうです。どのように生産されてるんですか？種まきは3月で、収穫はこの6月の時期に入ってからになります。で、生産者は多い時で40人おりましたが、現在は5名の生産者となっております。この木田地祖を守っていくために有限責任事業組合地祖の香りを立ち上げまして、2014年から活動しております。組合ではどのような取り組みを行っているんでしょうか？主に木田地祖の PR と加工品の販売です。で、加工品の方は現在木田地祖サイダーを、福井市内の方ですと、ハーツさんや、キネ屋さんなど量販店、道の駅の方でも販売しております。他にもおかきなど出荷された木田地祖を使ってさまざまな商品が作られています。この畑に立っているだけで木田地祖のいい香りがしますね。ほうきで撫でるともっと香りがしますよ。本当だ、こんなにしっかり香るんですね。いい香り。少し収穫してみますか？はい、いいですか？葉の表面に凹凸ができてますね。あ、肉厚なのすごくわかります。ちょっと味見してみてください。いいんですか？ではいただきます。あ、すごく香りがしっかりとダイレクトにわかりますね。シソの葉というと梅干しのイメージがあるんですが、いろんな料理に応用できそうですね。そうですね、飛騨の公民館ではこういったレシピを作ってくれまして、お料理をいろいろ提案していただいてます。飛騨公民館を訪れるといろんな料理を教えてもらえますよ。そうなんですね。では早速行ってみたいと思います。さて、木田地祖を使ったどんな料理に出会えるのでしょうか？ここからは黒田さんと高橋さんに木田地祖を使ったレシピをご紹介いただきます。まずは木田地祖を使ったジュースを作っていきたいと思います。材料はこちらです。木田地祖たっぷり使うんですね。はい、そうです。では下田さん、木田地祖をお湯の中に入れてください。はい、これ全部ですか？はい、全部です。全部入れてきます。入るかな？これで何グラムぐらいになるんですか？200グラムです。はい、たっぷりお湯の中に入りました。そして煮出していくんですね。はい、あ、お湯の色がなんかそうですね、ちょっと青紫っぽい感じで、はい、お湯にこう溶け出してる感じなんですか？はい、そうですね。これ何分ぐらい煮出せばいいですか？5分間、5分間以上は煮出していきます。はい、わー、いい香りが上ってきますね。
中の煮出した地蘇の葉をこちらへ移してください、はい、まずは葉っぱだけ取り出せばいいですね。葉っぱだけ、はい、取り出してください。濃い紫色になってますね。お湯が葉っぱを取り出した中にお砂糖を入れていきます。はい、お砂糖を入れます。これで甘いジュースになるわけですね。はい、もう一回加熱してお砂糖を溶かしていく感じですか。はい、はい、砂糖が溶けましたら次にレモンを入れたいと思います。はい、レモンの酸味も加わるわけなんですね。レモンを入れましょう。はい、はい、では入れていきます。え、すごい鮮やかな、こう赤ピンクに色が変わりました。レモン汁を加えるとこんな鮮やかになるんですか。コップに入れて氷で冷やせば完成です。こちらが木立ジュースです。もう見た目にも色鮮やかで綺麗ですね。では早速いただきたいと思います。はい、おいしい。甘さが程よくて爽やかな酸味もあっておいしいですね。ジュースはゼリーやシャーベットにも応用できるんですよ。夏にぴったりでお子さんにも喜ばれそうですね。はい、次はシソの葉を使ったおにぎりとパスタを作ろうと思います。じゃあまず最初にシソの葉を塩漬けして酢漬けにしていきたいと思います。めくってお塩、結構しっかりめにかけてもらっても大丈夫ですよ。じゃあここに出てるお塩全部かけるぐらいの、はい、全部かけるくらいで、このまんま1日重しを乗せて1日置くんですけど、今日はできてます。あ、1日置いたものがこちら。はい、こちらです。しんなりしてますね。はい、じゃあこれを使います。今度はもみもみもみってしてください。これがちょっとアクですね。苦味になるのでギューって絞って、で絞ったのを隣の白いお皿に葉っぱを広げて乗せてください。じゃあこの中にお酢を入れてください。はい、で軽くまた揉んでもらっていいですかね。はい、なじませる感じですかね。そうですね。で浸しておいてください。これで完成ですか。はい、で1週間経ちますと、1週間つけると、はい、わー綺麗。じゃあここのご飯を使ってまず俵型に切ってもらっていいですか。俵型にして、でじゃあこちらから1枚取ってもらって、はい、くるりんと巻いていただいて、あ、そうです、そうです、です、おいしそうです。かわいい、しっかりとこの葉脈がね見えますね。綺麗、こう見た目も可愛いし、可愛いおにぎりができました。パスタはお酢につけた地蘇の葉を細かく切り、バターとともに茹で上がった麺とあえて出来上がりです。あ、なんかパスタまでちょっと赤くね染まるんですね。木立蘇を使ったおにぎりとパスタが完成しました。美味しそう。じゃあ召し上がってください。はい、いただきます。見た目がねやっぱり美しいですよね。やっぱりこのご飯とシソの相性って抜群にいいですね。この塩気もちょうどいいです。おいしい。ありがとうございます。続いてパスタをいただきます。シンプルな味付けなんですけど、シソの香りがすごい食欲そそります。ありがとうございます。木立蘇には他にも薬効がたくさん入ってます。鉄、カリウムなどのミネラルがとっても豊富で、さらにビタミン A やポリフェノールの一種ロスマリン酸も豊富なんですよ。がんの予防にもいいっていうふうにも聞いてます。すごい食材ですね。この木立蘇の魅力をいろんな方に知ってもらいたいですね。今日はありがとうございました。ありがとうございました。今回の福合わせは福井の伝統野菜から幸せを見つけることができました。次はどんな福と幸せが見つかるのでしょうか。ゆめまるくん楽しみだね。では次回の福合わせもお楽しみに。